皆さん、こんにちは、こんばんは、武田総流です。今日も一緒に美しい漢字を書いていきましょう。今日のテーマは作ですね。この文字はリクエストしていただいた文字です。リクエストしていただいてありがとうございます。まあ、リクエストしていただけましたら、まあ、2週間後ぐらいに書かせていただきますので、ぜひね、気楽にリクエストされてくださいね。さあ、作という文字には2通りパターンがあります。男性的なパターンと女性的なパターンです。男性的なパターンは右払いをいかに長く見せつけるかと考えます。それに対し女性的な字は右払いを短くし点に変え、辺と作りの間に余白を空けることで女性的な柔らかい雰囲気にするんですね。で、右払いを長く見せたい場合は辺と作りの間を狭くする。そしてこちらのように女性的にしたい場合、点にしたい場合は辺と作りの間を空けてあげるんですね。まずはダメなパターンから解説します。男性的なパターン、女性的なパターン、どちらにも通用する考え方です。ダメなパターン、その1、こちらですね。これがね、リボンのようになってしまうとちょっと可愛くなってしまうでしょう。1画目はまっすぐ短く立て、2画目は斜めに長く書きます。で、1画目の周りには余白を作ってあげるようにして書いていきましょう。ダメなパターン2つ目、こちらですね。横線は基本的に長くしてもいいことないんですよ。まずは男性的なパターンで考えてみても、横線が長くなってしまうと右払いが短く見えてしまいますよね。女性的なパターンで言っても、横線が長くなってしまうと辺と作りの間が狭くなってしまいますよね。以上のことを踏まえた上で、今からペン字筆ペン大筆、最後にアートで解説していきます。チャンネル登録がまだお済みでない方はチャンネル登録ボタンを押していただけるととっても嬉しいです。それでは、ね、今から動画をごゆっくりご覧ください。さあ、今日もね、双葉書道会のマス目押しを使って解説していきます。そう、まずはね、左のパターンから解説していきます。口なんですが、これね、互いに内側に入れた方が絶対かっこよくなるんですね。特にこっち側の縦線を内側にギューッと絞り込んでください。で、これは1画目よりも2画目の方が短くなりますね。そうすることで、この3画目を上に上げることで下が出て右が出るっていう形が一番美しくなります。で、右払いを長くしたい場合はこの点々、そしてこの横線を短く口に近づけるようにして書いていきます。こうですね。そうすると右払いが長く見えるということですね。で、口の書き方はこちら一緒なんですが、やはり離します。ただ横線はやはり短くしたいです。辺と作りの間を広げてあげる代わりに、やっぱり横線は短くして、そして点にすると、まあ、女性的になるということですね。左側のパターンを大きく書きますね。まず内側に入れるんでした。で、横線は細いです。縦線は太めなんですが、辺と作りの間が狭く見えてしまうので、あまりここは太くできないです。でね、点々はね、太くしてもいいことないんですよね。で、横線はね、短くしましょう。でね、この横線と横線の間がかなり広がってるのがコツですね。これなんでかっていうと、ここからここの間と、ここから左払いの先っちょの長さって同じ長さの方が絶対にいいんですよ。お尻が大きくなると子供っぽい印象を与えてしまいますからね。そして徐々に太くして、ここで一番太くなって右下に流していくということですね。さあ、大筆楷書で書いていきます。内側にこうやって入れるんでしたね。で、筆持ち上げてしっかり斜めに置き直しましょう。こういったところがね、しっかり角っぽくなるのがコツですね。基本的にはこの楷書体っていうのは、この終わりの部分であり曲がり角はもう角っぽくした方が絶対に綺麗になるんですね。右払いが短いパターンで書いてみますね。基本的には私はね、こっちのパターンの方が使いやすいので、こっちを多く使いますね。これなんでかっていうと、まあ、漢字がね、いっぱい並んだ時に右払いがね、いっぱいあるので、まあ、そればっかり書いてしまうとピンピンしてね、ちょっと力強すぎる印象を与えてしまうんですよね。まあ、点に変えられるのであれば、右払いは点に変えた方が絶対に綺麗になります。さあ、行書ですね。行書がね、私はね、好みなんですが、こうやってね、細い、太い、細い。で、持ち上げて細く突き出て、また細い、太い、細い。これがね、行書の線のコツなんですよね。ちょっとこれ難しいんですけど、なんで線の中ほどを太くした方がいいのかっていうと、まあ、墨色が美しくなるんですよ。まあ、線って太くした時が一番太くなって、細くすると薄くなるんですね。中ほどが太くなると豊かな感じになるんですよね。で、行書では点の方が合うので、右払いが短いパターンにしておきますね。美文字は以上です。ここからはお遊びタイムですね。可愛く咲くお花と可憐に綺麗に咲く花を表現しますね。
まずはね、可愛く咲く花ですね。やっぱりこうやってね、横線などはね、あんまり斜めに上げずに、ちょっと丸みを帯びるとすごい可愛らしい感じになりますね。結構女の子っていう感じのイメージ、うん、まあ、ちっちゃいお花とかね、そういったものをイメージしています。それに対してちょっと大人がね、大人を連想するような字にしていきますね。細い線を使ったり、横線の斜め上がりを上げたりすると、すごい大人っぽいイメージになったりしますね。さあ今日もね、野原社の書体辞典を使って検索していきます。結構ね、柵見ていただくと分かるんですが、点のパターンも右払いのパターン両方ありますよね。まあこういう風に読めなくなるような字もありますが、今日はね、この隷書体を使っていきたいと思います。ちょっとね、この隷書体に墨をいっぱい入れて、にじみを入れてあげるとね、また風合いが変わってくるかな。さっきの可愛らしいパターンとは違って、渋い感じになります。こうやってね、筆を逆に入れるようにしてね、入筆するパターンもある。書道っていっぱいあるでしょ。で、左払いとかも変わってくるんですよ。こういう風に先の方はね、払わずにちょっとね、くるっと回して終わるみたいな書き方もあるんですね。うん、もうこれね、古代何千年ぐらい前からいろんな形の字がね、もう研究し尽くされているんですよね。なので結構古典とかを勉強すると、新しいものを生み出しやすくなったりするんですよね。さあね、最後にスプレーなどを使って遊んでいきましょう。こうやってね、ちょっとね、墨のしぶきとかも使うと書道っぽくなっていいかもしれない。少し可憐な感じを表現したいですね。可愛らしくも美しくもある感じの字にしておきますね。こういう風に。さあ、個人的に私はね、ラベンダーが好きなんで、こうやってラベンダーに近いね、紫の色を使っていきますね。これもね、新色なんですよ。うん。でね、こうやってちょっと指に引っ掛けるようにすると、ポトポトもできますね。これも新しい色用意しました。ピンクのね、ちょっと可愛らしい感じ、ちょっとなんだろうな、紫だけだとちょっと渋いので、少しピンクを混ぜると可愛らしくなるんじゃないかな。さあ、お遊びは以上となりますが、私ね、個人的にお花を生けたりするのも好きだし、結構登山も趣味なんですよね。あとお花をね、こうやって見に行って、それを一眼レフとかで撮影するのも好きだったりするんですよね。だから今日のお題はね、個人的にとっても楽しかったですね。お遊びは以上です。ありがとうございました。さあ、いかがだったでしょうか。サクッ。まあ、今回の解説のように、男性的なパターンと女性的なパターンって2通り分けると考えが今回のように男性的なパターンと女性的なパターン2通りで考え直すと結構面白くなりますよね。で、基本的には漢字って右払いって非常に多いんですよ。まあ、1、2文字ぐらいだったら右払いを長く伸ばす男性的なパターンでもいいんですが、例えば住所書きであったり、まあ、全体の文章、まあ、手紙とかであれば、まあ、右払いって数多く存在してしまうので、点に変えた方がね、無難っていうのはありますね。まあ、個人的に言うと、サクという漢字の雰囲気を考えると、点に変える女性的な雰囲気の方が合うんじゃないかなと思います。当然これに似た漢字ってたくさんありますので、サクという漢字を覚えるだけでいろんな漢字がね、2パターン書けるようになりますよね。こうやって考えると、お習字ってとっても面白いですよね。なんか、ペン字筆ペン大筆みたいに、まあ、美文字で考えるのも楽しいんですが、最後のようにアート的なものも楽しいと思いませんか。うん、まあ、私とね、一緒にこうやって、まあ、美文字であったりとかアートをお楽しみいただきたい場合はですね、私ね、東京都の護国寺駅の近くで、教室を開いているんですよ。まあ、ちょっとね、クラスによってはかなり満席になっているんですが、まあ、全体で10クラスほどありますので、まあ、ぜひね、体験だけでも遊びに来てくださいね。以上となります。このチャンネルでは、ペン字筆ペン大筆、そして楷書行書アート、すべてのパターンをもう毎日懇切丁寧に解説していき、2000文字の常用漢字をすべて解説しきるのが私の夢でございます。ぜひね、チャンネル登録ボタンとグッドボタンを押していただき、応援していただけるととっても嬉しいです。それに概要欄にインスタグラムを貼っておきましたので、そちらもフォローしていただけると、まあ、こちらの YouTube と違った形でなんか面白おかしく、書道をしています。あんまりね、他の書道家さんがやらないような書道をね、やっているんですよ。まあ、正直言ってね、インスタグラムの方がなんか無理やり遊んでる感じはある。この YouTube の方が
なんか僕は自然体でやれてる感じが実はしてるんですよね。なんか全然キャラクターが違うんで不思議に思ってる方も多いと思うんですけど、あのインスタグラムではね、あの一般の方がね分かりやすいように、例えば口説き書道って言ってね、なんかそういうのは結構評判いただいてるんで楽しませていただいてるんですが、あの口説きなんて普段あんな言葉使って口説かないですよ神聖な書道を使って人を口説いたことはありません。まあ、気になる方はねインスタグラムをご覧くださいね。はい、以上となります。長い間動画をご覧いただき本当にありがとうございます。これからも何卒よろしくお願いします。バイバイ。